による深刻な被害が出ている沖縄県では、今日、宮古島の漁港の沖合で軽石とみられるものが漂っているのが確認されました。沖縄ではこれまで軽石は主に本島やその周辺の離島に到着していましたが、先島諸島で確認されたのは初めての